ね、とにかく昨日と同様に本当にディフェンスの強度が高いチームなので、そういったところに対して、僕らがたくさんドリブルついてしまったりだとか、そういったことをしてしまうとどうしてもラインが高くなってしまうので、そういったところはボールリリースのところを早くして、そういったところでプレッシャーリリースしていこうというのは話してたので、そういったところは、今日もそうですけど、明日